まなみさんさえよかったら私と一緒に帰りませんこと？ダメダメ。まなみさんは車の送迎があるから校門の外まではご一緒できないんだったわ。だったら校門までご一緒しませんか？つか校門までって近すぎない？ってそれ以前に断られちゃったらどうしよあなたのような庶民に誘われるなんて、私も安く見られたものですわね。それとも、あなたの目には、この私がそんなに安い女に見えたのかしら？とかって天使のようなまなみ様がそんな下水こと言うわけないない。だったら私がまなみ様を誘うのを見たクラスの子たちが高嶺の花のまなみさんを庶民が誘っているのが気に入らなくて変な噂を流すとか？あの庶民の方、身の程知らずにもまなみさんをお誘いになったらしいんですって。私最低！こんな編入生の私によくしてくれてるクラスの皆さんをそんな風に悪く言うなんて。恥を知りなさい！こんな時、私の心の師匠マナだったらどういうかしら。理論派のマナだからどうして一緒に帰りたいのかって説明をするかしら。まなみさん、あなたともっと深く知り合いたいわとか？でも別にまなみさんとはまだそんなに知り合っているわけじゃないし。まだだなんてこれから深く知り合う予定みたいじゃない？もしもし？だったら嬉しいけど今はまだまだ慎み深くしなくちゃ。もし、葉月さん、戻ってきてくださいな。葉月さんたら、私、先ほどからずっとお呼び申し上げておりますのに。呼びまして。頭、大丈夫でいらっしゃいますか？頭ですか？一応大丈夫のつもりなので気候はスルーしてください。いえ、そういう意味ではなくて、先ほど机に頭を打ちつけてらしたので大丈夫だったのかしらと。すごい音がしておりましたし。まあそうですわよね。
ごめんなさい。誤解させてしまうような言い方をしてしまって。そんな、私の方こそごめんなさい。謝らないでください。ね、でも言動のおかしな私が悪いんですからね。まなみさんはこれっぽっちも悪くありませんのよ。なら良いのですが、でも頭をぶつける前も何やらもじもじなさっていましたが。あ、そういうことでしたのね。お手洗いでしたら階段脇にありましたよ。教えてくださってありがとうございます。でもトイレの場所なら存じております。私ったら差し出た口を。そうですわよね。転入なさってからもう2ヶ月近く経過しているのですものね。校内の使用施設の場所くらいバッチリ把握なさって当然ですわね。大変失礼いたしました。バッチリ把握ってとこまでは。ではこれ以上何か失礼なことを申してもいけませんので、私は失礼いたします。それではごきげんよう。まだ何か？まなみさんはもう帰っちゃうのかなーって。ええ、授業はすべて終わりましたから。そうなんだけど、もうちょっとまなみさんとお話ししたいなーって。やっと？今何か聞こえたような。いえ、何も。空耳ではないでしょうか。空耳なのかな。でも
私も葉月さんとはお話をしてみたいと思っておりましたの。ですから葉月さんの方からそうおっしゃっていただけて光栄ですわ。マジで？じゃなくて、本当に？本当ですわ。教室では積もるお話もできませんし、私の部屋だと周囲が煩わしいかもしれませんわね。困りましたわ。どうしましょう。はい。じゃあ、私のうちに来る？いらっしゃいます？葉月さんたらさっきから黙ってらっしゃいますが、どうなさいましたの？もしかしてお茶菓子ですか？お口に合わないようでしたらすぐさま取り返させますけれど。いえ、大変、おいしゅうござりまする。そういえば葉月さんはあゆさんと
すっかり意気投合なさって。あやね。あやは気さくでいい子で、彼女と同じクラスでよかったです。2学期からなんて中途半端な時期に編入してきた私にも親切にいろいろ教えてくれて、すごく助かってます。彼女も4月に編入なさったので、編入生が心細い思いをすることを肌で感じてらっしゃるのでしょうね。けれど、あやさんご自身は、私たち他のクラスメートには、あまり心を開いてらっしゃらないご様子。ですから、実は私も彼女のことは、あまり存じ上げていないのです。そうなの？あの子も自分で庶民って言ってたし、育ちの良すぎる子たちとは馴染むのに時間がかかるのかもね。育ちも何も、私たちは彼女をクラスメートとして受け入れているつもりですのに。そんな風に言われてしまいますと、壁を作られたような気がして悲しいですわ。壁を作るとか、そういう意図はあやにはないと思うよ。じゃなくて、思います。ただ、私もクラスの子と話してて、時々微妙なズレを感じてしまうのは事実かな。それはそうかもしれませんけれど。でも、葉月さんはすっかりクラスに馴染んでらっしゃいますわよね。それは、とても素晴らしいことだと思いますわ。えへへへ。私も、葉月さんがクラスの一員になってくださっているのを見ると、自分のことのように嬉しいのです。ねえ、葉月さん。前の学校では、どんな風に生活なさっていたのか、お伺いしても？あ、えっと、うん、別に聞いても面白いことじゃないと思いますけど。そんなことありませんわ。葉月さんはとても興味深く、刺激的なお話をされるので、ぜひお聞きしたいですわ。刺激的な話？期待に添えられるような話なんかできないかもですけど。でも、聞きたいですわ。そうですか？じゃあ、実は、私、前の学校ではジミコさんだったから、転校を機会に一年発起してみたの、ですよ。ジミコさん？
いろいろありましたんですよ。そのいろいろってのは、まあおいおい話すとして、この学校に編入が決まってやっぱり不安なわけですよ。何しろ私庶民ですから、お嬢様たちの間に入ってうまくやっていけるのかなとかね。そんな不安がる必要なんてありませんでしたのに。そうなんですけどね。杞憂だったわけなんですけどね。でもまだ編入前のことですから、先のことは何もわからなかったわけですよ。でもね、編入ちょっと前に心の師匠がね、見つかったんです。その人にはいろいろ相談させてもらいましたよ。それこそ細かいことから大雑把なことまで、お嬢様の生態からお嬢様に化ける方法までいろいろと教えてもらって。まあ、その方は物知りさんでいらっしゃるのね。そうなんです。私なんかにはもったいないくらいのすっごい人なんです。そうなんですの。お嬢様に化けることは私には無理だったんですけど、できることもできないこともあったけど、アドバイスがあったから編入への心構えはできましたね。だから思ったより早く上手に馴染めたのかも。へえ。最初はお嬢様然とした女の子に向かって自分の意見をはっきり言うのは躊躇しましたですよ。でも勇気を出して言ってみたら拒否られないっていうか、みんなの反応が良くて嬉しくなっちゃって。今やそれが素のような。何か言った？何がですか？でも転校してみて、お嬢様って意外とスキンシップが激しいんだって驚いちゃった、です。それは愛さんたちやリナさんたちのことですか？えっとあの方々はちょっと事情が特殊ですから。特殊？そういや、愛さんとアヤって双子なのに離れて暮らしてたんだって聞いてるけど、渚さんとリナさんもそんな感じなのですか？ええ、まあそうですわね。当事者不在の場所でこんな噂話をするのは気が引けるのですけれど、葉月さんにはお知らせしておきますわね。渚さんには外国の血が混じっていらっしゃるんです。
たんですか？ええ。ですから、昔はとてもとても目立っておりました。ただ、子供というものは残酷な生き物で、自分たちと少しでも違うと認識した対象は排除しようとするでしょ。渚さんは優しく、あまり気がお強くはない方でいらっしゃるので、お辛かったのでしょうね。ある日、あの美しかった金髪が目立たない栗色に染まっておりまして、ただの外野でしかない私でさえショックを受けたのですから、当事者であるリナさんの受けた衝撃はいかほどか。そしてそのリナさんは、渚さんに困った顔をさせただけの相手にもグッてかかる気の強い方。可愛らしいお人形さんめいた外見でいらっしゃるのに、狂気とても勇敢なナイトでいらっしゃるお方。渚さんが髪を染めた理由が目立ちたくないからだと知ってからは、あえてご自分が目立とうとなさって。常に二人一緒にいるのに、リナさんが目立てば渚さんも目立ってしまいますのにね。とはいえ、集団の中にいれば目立ってしまうお二人ですが、お二人でいればリナさんに視線が集まるので、最終的にはリナさんの思惑通りなのかもしれませんわね。リナさんも渚さんも昔から全然変わっていなくて変わったのは髪の色だけ。成長とともに魅力が増したことにより、お互いが誰かに取られるんじゃと疑心暗鬼に陥った挙句に、スキンシップが激しくなったくらいでしょうか。まあ、単純な性格の人はスキンシップもわかりやすいですから、見ていて楽しいですわね。もしかしてリナさんのあの明るい髪の色って天然じゃないとか？ええ、染めていらっしゃるはずですわ。昔の写真では暗めの栗色の髪でしたもの。ですから、あの二人は昔と今で髪の色の対比が逆になっておりますの。そうなんだ。はあ、素敵な友情ね。
そっか、そういうことだったのね。私、渚さんってリナさんのことが苦手なんだろうなって思ってたけど、違ってたんですね。